はい、どうも、妖怪三国志国と領図今回もやっていきます。今回はね、ハイスコアチャレンジ恵比寿のね、後半戦が始まりましてね、まあ前回と同じだったよね。復刻獄宮が復活しましたんで、またね前回と同じなんでね、あと初回クリアがね、消費体力ゼロなんで、まあ、なるべくねいろいろ試してね、倒せたら本当はねいいんだけど、まあ自分はもうやっちゃおうかなと思います。一応超二突までね行くんで、自分はラセンがね、前回でね4回ドロップしたんで、今回もね4回ドロップできたらいいなと思ってます。一応ゴリダルマいるとドロップ3倍だし、ダメージもねアップみたいです。まあちょっとスザクはね、私もう超二突してるんで今回は対象外だけどね。うん、で恵比寿はね同じく超級5上級5と極級でねドロップになります。まあ上級5はね高校ドロップだけどね。うん、で容器はね超限界突破はね恵比寿ね。私今回目標が超5突なんで、容器はね40個集めたいなと思ってます。なのでねなるべくね、ミッションとかもねまだ終わってないやつをね、限界突破レベルか、あこれもう終わっちゃったかなまあいいや、とにかくね、4冊ね落ちる40個ね集めたいと思ってます。はい、じゃあ行きましょうか。一応前半戦はね357位ハイスコア、そして累計はね824位でした。後半はねこのハイスコアね、500以内を目指したいなと思ってます。はい、ということでね、このチャンネルは妖怪三国志ね国取り王図の動画をねほぼほぼ毎日ね、攻略動画プレイ動画を配信しておりまして、よろしければねチャンネル登録お願いします。うわー、やった楽、大当たりだったんだなはい、じゃあ行きましょう。前回ね超級5上級5をもう192まで下がっちゃった。そして容器の数がね29個です。で恵比寿はね前半戦6個でした。まあ前回のね呪郎陣も一緒で、まあ無理をせずで、まあ、最悪エスコンであげたいかなと思ってます。前回はねその後に前回の呪郎陣はね前半に後半に前半6ドロップ、6突後半8突だったかな。うん、そして鬼王螺旋はね自分は5突までいってるのであと7回あります。スザクはね、残り0回です。特上限界突破の人はね、極級でドロップするのでね、ちょっとこの次の動画でね極級攻略やりたいと思いますんで、よろしくお願いします。この辺はねさっき見たのと一緒かなって感じですね。はい、ということで極級ね早速いきましょう。一応復刻極級のいいところは、消費ゼロでね最初はいけるっていうところでね、一応アイテムも使用禁止ってなってて、A ランク2体がねあるんだよね。そしてアメちゃん、ちっちゃいアメちゃんだけだったのがロリポップも一緒に加わって、まあ、ぶっちゃけまあまあ別にいいかなと最近思えてきました。いつも足りないのは、黄色いでっかいロリポップと、あとこの青と緑と紫だっけ、それがいつも足りないんで、まあ足りないやつはまあ揃ってんのかなと思いますしね。一応アメちゃんって8種類だと思ったら、そっか紫の入れたら9種類なんだね。そうするとここに全部一応アメが収まってるので、まあまあなんか、スザクのところはあんまり周回もうね突ってるんで周回しない予定だけど、まあまあなんかこれだったらアメの隔たりはね出ないのかなと思いますけどね。そういう意味ではね、まあこれはこれで良かったのかなと思います。一応ねそうこの黄色いねでっかいロリポップが本当足りなくなっているんで、正直ここに黄色いロリポップ入ってくれたのはねかなり嬉しいですはい、というわけでね、今回はね復刻やるんでやっていきましょう。で一応前回のね、まあ一応ハイスコアチャレンジの再生リストを作ってるんで、前回の見たら全く同じメンバーでした。そして前回はこれが今超4突レベル70になってるけど、これがねレベル 10突でレベルがハテナだったんだよね。ただ戦力は全く一緒の数字だったんで、多分まあ前回と全く一緒なのかなと思います。ということでね、破壊文鳥さん
まあ、開幕幹部開幕たちとね、そして鬼王螺旋はね、鬼族だからね、道傑と、四天王寺の、まあ、部下ってなのかな。今ちょうどシャドウサイダーがギリギリ今ね、コロコロチャンネルで再放送やってるんで、映画ねぜひね今の機会に見てほしいなと思うんですけど、豪快は土得意、豪快は連戦とぶつかりアップがあるんだな。まあ、曇りアップだから、これ今回晴れだからそんなに気にする必要もないと。そして鬼族だから、黒鬼、青鬼がいると。まあ青鬼だけちょろっと注意ぐらいかな。まあまあまあ大したあれではないということで、螺旋はね苦手がないんで、まあ、こんな感じでねとりあえず行きましょう。で一応我々のメンバーは一応今回のお題がね、A ランク2体編成、ただしね、生き残れとは言ってないので、まあそこはねありがたいかなと思います。まあ普通はね、そうだな、極吹雪姫もちゃんと使ってクリアした方がポイントは上がるんで、まあ、今後はちょっとそれもねやりたいとは思うんだけど、とりあえずね倒したいかなと思います。ザシャーク使ってんな、ザシャークの方がいいのかな。人気群マシンはこんな感じか。リクソンとかね持ってる人いいよね。はい、ということで私はそうでもないので、こんなメンバーでいきます。一応ちょっと早打ちメンバーもいないので、ここを花公園にして、花公園打とうかな。で一応 A ランク妖怪なるべくやられないように、まあ守りのね硬い群マシンをセットさせて、一応でもねロボ面剣はバカにならないこの強さがあるんですよ。ぶつかりが強いんですロボ面剣ってなのでロボ面剣ね、の強さをね今回まあ非常にね前回学んで、まあ、前からそうだけどね、ロボ面剣はね後変化しないでね10と2のままにした方がいいのかなと思います。まああとはね各種族でぶちかましたいということで、はい、じゃあ一応このメンバーでねやってみましょう。ここはもういいのかな、晴れだからね。でさっき言ったけど花公園セットしていきましょう。でぶつかりでもうなんと4体倒せちゃいますちょっとなあ、れ大面剣やられちゃったな、前回もやられちゃったんだよな。まあここの回復が間に合ってくれたらいいと思ったし、まあ缶をつけたからやられないかなと思ったけど、そうはいかなかったかな。勝利への道筋が見える、これで打ち消しでね、まあやっぱ開幕キラーのねこのノルカソルカは強いですね。ノルカソルカは真ん中でもよかったのかもしれないけどね。はい、という感じでさあドロップするか、一発期待しましたけど、まあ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 いいでしょう。という感じでね、とりあえずもうちょっとねスコアね吹雪姫とか使っても勝てると思うので、そこはねそうだな、そういう動画今後サブチャンネルとかねちょっとあんまりみんな興味なさそうなところでしれっとねやりたいかなと思います。はい、そしたら続いてね須崎行きましょう。このメンバーもね前回と全く一緒飛んで、そうだから前回のね消さなきゃよかったなと思ってね。そんで、で一応ね前回とそう前回もさっきも言ったけど10突でレベルハテナだったのが、そう超4突になってレベル70に変わったってことで、まあ今までハテナだった分は70だったんだなっていうところになります。なのでヒットポイントとかもねハテナじゃなくなったんで、まあまあまあこの辺はねちょっと生きてるとすごいカゴスキルとか発揮するので、まあ、ここはぶつかりでねバタン球とともに倒して、スザクはね、風がめちゃめちゃ強いので、まあ、苦手が氷なんでそれも気にしつつ、まあお題がね A ランクまた2体あるんで、まあ、それもね考慮しつつ、そうだな極吹雪姫は一応プリチー氷だから、まあ、合ってるっちゃ合ってねえか、プリチーは合ってねえけど、そういうとこかな。一応ゴリダルマ以外は特攻はないのかな。という感じで、ただこの風の攻撃がねものすごかったんで前回ね、それに気をつけながら戦いたいと思います。はい、じゃあちょっと設定します。
はい、それではねセットしました。スザクはね、左の幻獣キリンをぶつかりで倒してもらうんだけど、風がね得意なんで、まあもちろんスザク対スザクなんだけど、対スザクのねダメージがそんなに食らわなくなるんで、あとね必殺が力守りダウンもあるんで、これでねスザクのダメージカットできるし、力もね守りもダウンできるってことで使ってます。そしてワルノリね、もうこれは説明不要だね、バタン球を一発でやってもらうのと、あとね力ダウンもあるんでね、最初に必殺ぶつけていただきたいなとスザクにね思ってます。であと A ランクはね司令官にしました。司令官は一応ね一応味方全体の守りアップ、ヒットポイント残り 50% であるんで、一応種族相性はいいので、まあ、これが発動してくれたら嬉しいなぐらいに思ってます。まあまあおまけだね。そして引きコウモリじゃなくて閉じコウモリ、これはね、風が得意なんで、これもね、生き残って、そして自分のヒットポイントが半分になった時に味方敵単体の全能力ダウンということで、これをね期待して入れています。風ダメージも食らわないので、うまいことね 50% 以下に残ってくれたらラッキーぐらいで入れてます。引きこもりこの前アニメ出たよね。あで冬にはねもう種族相性で勇ましがね不思議に強いので入れてます。で一応群馬市はね、まあ、なるべく守り固めのを入れて、今回ズルで小生も入れてるし、そう S ランク群馬市4体使うだからね、小生1体使えるんだよね。格外さんなしでやっちゃいます。じゃあこれでいきましょう。群馬神はね この加護園、加護園にしています。加護園は早打ちじゃないんで普通打ちで頑張ってほしいって感じです。さあぶつかりでまずね両脇を倒して、そしてスザクからねまず最初の一撃が来る。でもみんな耐えてる。これで力ダウン。さあこっから冬ニャンが強いな。スザクはそんなに与えられない。ミス。さあこの後取り付きが来てまた力回避アップ。そう命中アップつけた方がいいのかな。スザクが前衛で食らっちゃうんだな。あーあーああ余計狂った。どうだろう、ちょっとやめた方がいいかな。まあ冬にはだけで勝てそうだけどね。さあこの70秒で全体攻撃が来ます。全体攻撃でちょっとどんぐらい耐えれるか。これで守りアップが発動。そして冬にゃん半分削った。引きこもりとねこいつらが生き残ってるってちょっと不思議な気分だけど、ちょっとなんかあれだな、スザクがやられたんだけちょっと想定外だったな。群馬神を最初から、セットしてればもう楽勝だったかな。ちょっとその辺は次の課題にするということで、とりあえず倒せました。本当はちょっとスザクがね生きててワルノリンが先にやられてもっと早く倒せる予定だったんだけどね、これはねちょっと工夫してもうちょっとやりたいと思います。容器ね落ちるんですね。だからもうポイントは最初の攻撃だよね。最初のスザクの行動でまあそこそこのダメージくるんで、風がね強くないと それなりにやられちゃうから、 A ランク妖怪はね守りアップとかなんかいろいろなんか取り付きでね相手に悪さするようなのがまあいいのかな。ただまあ生き残りじゃないんでね、かなりひどい攻略だけど、まあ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 ちょっとね悪い例ということで冬にはいたら勝てんじゃないのっていうねという感じですけどね。はい、まあぶつかりがねこのポイントだと思うので、まあちょっとここはワルノリンはね両方使わなくてもぶつかり誰で倒せるか、なるべく守り固めで倒せるかっていう攻略でよかったかなと思いますけどね。ちょっとポイント低いんで、はい、ちょっともうちょっとね頑張ってみたいと思います。まあちょっと別途攻略はなんかサバカとかでガチャガチャね公開していこうかなとも思います。
はい、じゃあちょっとドロップしなかったっすけどね、鬼を螺旋でちょっと自分は周回も少ししつつ容器を貯めてね、今回は本当に超ごとつ目標なんで、ハイスコアはね500位以内5冊、そしてドロップで4冊の9冊ね、9冊目指して超ごとつね、それ目指したいと思ってます。いけんじゃねえのっていうね、ちょっと周回はね螺旋にして、あと今後はアメちゃんのねやつ、これ必勝手形使えないんだけどね、アメのやつとか、あと、あ、そうだごめん全然まだそうだよ、次はね、ごめんなさい、極球攻略ねやりたいと思います。なんとなく難しくなさそうなんだけどね、まあ、最後にそうだよね、エビスのなんか最後っぺみたいな混乱があるぐらいかな。はい、ちょっとまたね考えてすぐね動画なるべくアップしたいと思います。はい、じゃあ今回はこんな感じです。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。そしたら私ねちゃんとできてないんで、アメミキサーまだあと3回なんですけど、大当たりねそろそろなんで、明日かな、明日大当たりねお見せしたいと思います。はい、じゃあ今回はこんな感じにします。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、もっといい攻略方法ありましたらね、どしどしご応募待ってますんで、コメントなどで教えてください。はい、じゃあそれではね、次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ。